じゃあここは特別捜査本部。おお、それそれ、天城うまいこと言うな。うまいのかな。うん、うまいうまい、うん、うまいと思う。特別捜査本部。あー、そう聞くと惹かれるものが。つうわけで、昨日の夜だけど、みんな見たよね。うん、見た見ただよね。顔は分かんなかったけど、あれ男だったよね。うん、高校生くらいに見えたことをみんなに話した。私もあんな風に映ったんだ。あれ？でも待って、被害者の共通点って一件目の事件に関係する女性じゃなかったっけ？そうだよね。うん、男性だよね今回。だと思ったんだけどな。でもまだ映ってたのが誰なのかはっきりしてない。確か私の時は事件にあった夜から真夜中テレビの内容変わったんだよね。ああ、急にはっきり映って内容もバラエティみたいのになった。うん、なったなった。うん、逆難してた。今思えば熊の言った通り、中の天城が見えちまってたのかもな。でも昨日見えた男の人はっきり映らなかったでしょ。ということは、うん、その前の段階ってわけだから、まだ誰かが判明するっていうか、誰か特定できれば戦わずに助けられるかもね。もしかしたら今はまだあっちに入ってない。そういうことだよね。それならあの男の人、うん、さらわれていない。うん、可能性高いと思う。てか主人公何飲んでんのあれ、ビックル。誰なのか分かれば被害に遭う前に先回りできるんじゃないかな。ああ、それにうまくいけば犯人とか一気に分かるかもしれない。けどまず誰か分かんないことにはな。まあな、そうだよね。とりあえずもう一晩くらい様子を見てみるしかないな。うん、ってことはつまり私の推理が正しければ。お、うんうん、それが正しいと思う。うん、映像は荒く確かなことは言えないが、あれはどうも男子生徒だと思われる。しかしそれだとこれまでに立てた予測とは食い違う。個人の特定がまだできないので、つまりはもう少し見てみるしかない。推理っていうかまとめだよねそれ。今日のまとめだよね。今言ったじゃねえか。うっさいな。まあまあね、うん、このイベント飛ばして見てる人は、まあその今言ったちえちゃんのところだけ見てくれれば、まあ大体はわかるのかな。クブクリーンはわかるのかな。おかしい。めっちゃなんかもう独特なツボを持ってるよねゆきこちゃんは。どうしよう、ツボ、つまりめっちゃ膝叩いてるし。出たよ。出たよ。ごめん。ごめん。なるほどな。あまりこういう感じか。陽介絶対引いてるよねこれ。つか映ったあの男の子どっかで見た気すんだよね。うん、その話しよう。うん。それもつい最近。うん、つい最近俺も見た気がするな。あ、里中も思うか。そうなんだよ、実は俺も昨日から考えてたんだけどさ。まあとにかく今夜またテレビチェックな。でまた明日みんなで考えようぜ。うん、ということでそういうことかな。お、まだ笑ってるよ。よっぽど。まったく、いつまで笑ってんのさこの爆笑大魔王が。
うまい、うん、うまい、うまかった、うまかった、うん、うまかった、うまかった、すごいうまかった、うん。夜かー、夜かー。なんかいつもより長く、時間が感じましたね。ただいまー。今日は、コミは、発動され、やばくない?え、まさか、まさか聞かれちゃった昨日のこと。ななこちゃん、ななこちゃん。お父さんの前では、あんま言わない方がいいと思うよ。うん。なんか、ね、この子関係してるかもしれないみたいな感じで。苗字が一緒だから。なんか言われるかもしれない。追い出されちゃうかもしれない。ほんと、下宿とか始めないといけなくなるかも。やばいやばい。さあ、何が映るのか。お、振りかぶって振りかぶって。人影が映っている。画像ははっきりしない。しかし、どこかで見た気がする。うん。もうだいぶ分かったよね、でも。見たか?究極すぎるよね、これ。あえてこっち選ぶってのもありなんだけど。ああ、やっぱそうだよな。どっかで見たなと思ってたけど、テレビだよ、テレビ特番。あの伝説の男じゃないか。カメラにブワーとか叫んで超怖えの。よし、これで目星ついたな。明日またみんなで話そうぜ。あ、そうだ、話全然変わるけど、電話しついでに聞いてみた。え、なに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 。こないだから言おうと思ってたんだよ。うん。お前さ、天城と里中のこと、ぶっちゃけどっちが好み。違うでしょ、だから話がもうなんかもうねえ、違うところの話じゃないよ、ちえちゃん。マジで、お前そっち系か。マジで、じゃあお前はど、あー、先輩か、ごめん、ごめんなさい、すごくごめん。まあ確かにいいやつだよな、一緒にいると面白いし。まあ心配しなくても、もちろんこれ内緒にしとくからさ。おうおう、うん、絶対だぞ。行ったらあれだぞ。じゃあ明日な。思いつかなかったぞ、特に。寝よう。彼、やっぱ彼だよね。うん、だよね。辰巳幹事か、見るからに絡みにくそうだよな。大丈夫だよ、同じ辰巳くんと君たちは絡んでるよ。うん。てか、すっげえ怖い人なんじゃないの。この前の特番見た。ああ、見た見た。暴走族の番組、私も見たよ。あの子、小さい時はあんな風じゃなかったけどな。え、なんか知り合いっていうか、なんかなの。ユキコ、彼のこと知ってんの。今は全然話さなくなっちゃったけどね。あの子の家、染め物屋さんなんだけど、うち昔からお土産品。あ、なるほど、関わりがあるのか。だから今も幹事君のお母さんとはたまに話すよ。染め物屋さん、これから行ってみる。話くらいは聞けるかもしれないし。確かに幹事くんに聞きに行くのはなんかちょっと怖いからね。行こう行こう。うん、そうだね。最近なんか変わったことはないかとか。本人に直でコンタクトするのは怖いけど、さすがに自分家の店先なら暴れないっしょ。まあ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 、そうだよね。うん、よし、じゃあ今から行ってみるか。危なくなったら男衆よろしく。よろしく、陽介。よろしく、よろしく。
ん、誰だろう。こんにちは。こんにちは。ゆきちゃん、いらっしゃい。それじゃあ、僕はこれで。小柄な少年。役に立てなくてごめんね。なんかどっかで聞いたことある声なんだけど。まあいい、あんまり触れないでおこう。なかなか興味深かったです。ではまた。なんだ？変なやつ。いえ、それはちょっとな。まあこの辺ではそうだよね、見ない顔だよね。うん。ゆきちゃん相変わらず綺麗ね。お母さんの若い頃に似てきたわよ。今日はどうしたのかしら、お友達とお買い物。でもね、ゆきこちゃんのお母さんとかってね、登場してないからどうなんだろうな。まあ美人さんだろうね。あ、いえ、その陽介、空気読みなさい。あれ、このスカーフ、これどっかで見たよね。スカーフ？ん？ああ、見覚えあんな。どこで見たっけか。わかった、あそこだ、テレビの中。そうか、顔なしのポスターあった部屋の。やばい、全然覚えてない。ってことは山の穴の？あのことだよね、なんかあの部屋だよね、あのタチションしたあたりの陽介が。あなたたち山野さんとお知り合い？ちょっと。ああ、もうちょっとで暴行屋になるとこだったもんな。もしかして山野さん、これと同じの持ってました？ええ、それはもともと彼女に頼まれたオーダーメイドだったの。男物と女物のセットだったんだけど、やっぱり片方しかいらないって言われてね。仕方なくもう一枚はこうして売りに出してるのよ。なるほど。最初の事件と関係あるじゃん。どうしよう。うん、関係あるよね。どうしようって。毎度、お荷物です。うん、なんだろう。はい、ごめんなさい、ちょっと外すわね。アマゾンとかかな。あ、いえ、私たちもう帰りますから。おばさん、また今度ね。そう、じゃあお母さんにもよろしくね。ここもやっぱり最初の事件とつながってる。なんか怪しいよね。たかがスカーフだろ、そんなんで狙うか。くそ、どういうことなんだ。とにかく外出て話そうぜ。あれ、カンジ君だ。え、いるの？ちょ、お前ら、隠れろ。うわ、隠れてない。これ、どう見てもマジだけど。絶対あの小柄な少年っていう方の子はもう見えてるよね、完全に。あれ絶対左で、なんか左目でなんかちょっと軽く横目でなんか見てるよね。し、聞こえねっつの。耳を澄ませた。ああ、明日なら別にいいけどよ。あん、学校？もちろん行ってっけど。じゃあ明日の放課後、校門まで迎えに行くよ。興味って言ったか、あいつ。男のあいつと男の俺、俺に興味？何見てんだ、おら！うわぁ、これはでもなんかすごいところを見てしまった気がするけど。
ね。昨日の映像ってやっぱり幹事君だ。ああ、それに思ったんだけどさ、例の共通点、母親の方なら該当してんだよ。一件目の山野アナの関係者で、しかも女性だ。でもテレビに映ってたのは息子の幹事の方。どういうことだ？どういうことなのかな。でもテレビに映ってるから幹事くんじゃないのかな、映像だとそれっぽいよな。条件は母親の方が合ってるけど。これって私の時と似てるかも。よく考えたら被害者の条件に一番合うのって私よりお母さんだったはずでしょ。山野さんに直接対応してたのお母さんだし。なのに狙われたのは私だった。うん、ということは可能性としては大きいか。やっぱりだから今度も母親じゃなくて息子がってこと。でもそれじゃあ動機が本当に意味わかんないじゃん。まあね、動機って何なんだって感じになっちゃうよね。口封じにも恨み晴らすことにもなんないし。読み違えてんのか。実は最初の事件から恨みでも復讐でもなかったとか。あるいはあの染め物屋自体に何か秘密が。いやー、わからんですな。わからんですな。このまま放っておけない。ああ、こりゃもう辰巳幹事に直接聞いてみた方がよくない？何か気になることないかとか、怖いけどさ。うん、それがいいよ。うん、それがいいよ。なあ、そういやさっき幹事のやつ、変なちびっこと約束してたよな。してたね。学校に迎えに行くとかなんとか。幹事って入学早々学校サボりまくりって聞いたけど。なんか怪しくね。そういう人じゃないのかな。わかんないけど。確かに雰囲気は妙だったね。言われてみると怪しい。匂う。なんか匂う気がする。匂う。匂いますな。匂うってクマかよお前は。けど実際何か掴めるかもよ。よし、張り込みしてみようぜ。幹事と染め物店の両方。絶対犯人に先越されたくないしな。というわけなんで天城、携帯番号を教えてみない？あれそう来る？それはちょっと違うんじゃないかな。ちょっとあんたまさかそれが狙い？よし、解散しよう。今日はまた明日みんな。いや違うって、俺この中で天城だけ番号知らないからさ。それにあ行の知り合い関係ないでしょそれ。あんたそういえば夜中にかけてきて下ネタとかやめてくれる？そういうことしてんの？絶対教えちゃダメだよ、ゆきこちゃん。リアルに変態っぽいよ。俺は天城と話してんの。めっちゃ嫌そうな顔してるんだけど。あ、思い出した。今日お豆腐買って帰るの。あ、それは大変だ。うん、買って帰った方がいいよ。うん。うわ、一切聞いてね。はいはい、じゃあ明日ね。でもそっか、張り込み？尾行？やば、地味にワクワクしてきた。明日の放課後幹事と染物屋を張り込んでみることになった。いやー、なんか本格的になってきましたね。夜です、早いです。あ、おかえりお兄ちゃん。ただいまマジで、マジか。どんどん浸透していってる。ガブ飲みメロンクリーム。あー、懐かしい。懐かしいけど炭酸が飲めない、残念。おー、ガブ飲んだか。よかった、それはよかった。なんもない。イベントがこなせる。
マジか、なんかやれ読書したいなって思ったんだけどな、できないんだ。まあいや休もう。うん、ターゲットは投稿しているな。投稿は確認済みであります。ターゲットは本日昼休み終了間際、母親の手作り弁当を持参にて投稿。そこまで。現在はトイレで髪の毛いじってるであります。そこまで変態じゃないやっぱり陽介。ターゲットはやたらそわそわしており、絡まれたら嫌なので出てきたであります。何の約束なんだろう。昨日の男の子、顔見知りって感じじゃなかったよね。うん、そのあたりは自分が考えますに、もっと微妙な微妙な。あ、来た来た、あ、来た来た来た。ごめん待たせちゃったかな。いや、俺も今来たとこだから。何この初デートみたいな雰囲気。ちょっとちょっと、なんかあるんじゃねこれ。なんだあれ。とにかくさ、追っかけないと見失っちゃうよ。お、追いかけよう追いかけよう。お、それじゃあ二手に分かれよう。幹事尾行班と店張り込み班な。ラシャ、ハンワケどうする？ハンワケどうする？あ、俺が決めれる。どうしよう。まあまあ一択なんですけど、一択なんだけど、ちえちゃんね。ねえ、俺とちえちゃんが組んでしまうと。ねえ、ゆきこちゃんが危ないわけで、めっちゃめっちゃ嫌々って感じになりそうなので、ここはゆきこちゃんと組みます。そ、いやもう陽介一人で追いかけてもいいよ。うん、むしろ、うん、そうしよう。うん、うん、わかった。やば、もう見えなくなっちゃう。行くよ花村。お、頑張れ頑張れ。俺と里中がペアだな。まあいっか、この際。よし、じゃあバレないように、俺らフリで行くぞ。そこまでする？やーだっつの、見られなきゃ必要ないっしょ。ったく、さっさと尾行するよ。あの二人大丈夫かな。心配だね。どうしようかな。やっぱ全員で行った方がいいかな。うわあ、めっちゃ気まずい。あ、それじゃあ私たちは染め物屋さんね。うん、行こう行こう。行こっか。お待たせ。これ飲み物。マジで。めっちゃ優しい。ありがとう。お店の方は特に変わったことはないみたい。このまま何もなければいいけど、犯人来るかな。めっちゃかっこいいんだけど。犯人来るかな。なら、ちゃんと見てないとね。うん、せやな。うん、もし本当に来たらちょっと怖いけど、私も捕まえるの協力する。うん、ありがとう。みんなに助けてもらったのに自分だけ何もできないなんて嫌だから。それに私にもできることあるって思うから。いや、十分あるよ。うん、あ、ごめんね。なんでこんな話してるんだろう。なんか緊張してるみたい。同年代の男の子と二人だけで話すとかそういうのなかったから。知恵もね、ああいう性格だから
男の子の友達多いけど、今はあなたや花村くんと一緒が一番楽しいみたい。うん、私も楽しいよ。あ、え、これゆきこちゃん選んで正解だったんじゃね。うん、あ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 、アメンボ。我は何時何時は我、何時新たなる絆を見出したり、絆はすなわち誠をする一歩なり、何時女強行のペルソナを生み出すしとき、我らさらなる力の祝福を与えん。わあ、来ましたよ。かばってくれるのは本当申し訳ないんだよな。でもありがとう。うん。あ。え？聞けたー。普通に聞けたー、うん。いいよ。うちの仕事で出られない時あるかもしれないけど、いつでもかけて。陽介の時めっちゃ嫌そうな顔してたんだけど、あれガチモノだったのかな。やったー。怪しい。めっちゃもうどっちが怪しいんだってレベルで、これ、うん、どう見ても俺ら不審人物ですよね。いや、あたしらでなくて前の二人、なんか妙な雰囲気が。妙？どの辺が？どの辺って、なんて言ったらいいか、私の気のせいなんかな。それよりさ、店に行った二人どうなってるかな。めっちゃ平和だよ。うん。案外あやつ天城のことを口説いてたりして。いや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 、どうでしょうね。まさかあんたと違うでしょ。第一、ユキコってそういうの興味ないしね。っていうか、彼ってもしかしてユキコのことを気に入ってんの？え、いや、それはどうでしょうか。俺らあんまりそういう話しないからな。うわ、露骨に怪しい。本当はなんか知ってんでしょう。うわうわ、話したばっかり。うわうわうわ。いや、ほんと知らないって。付き合いもまだ長くないしさ。あ、おこら、何してんだお前ら。バレた。あ、いや、通りすがりのバカップルです。バカップルです。誰だよ。まあまあ頑張って頑張って。ここはメール、確か昨日の。あ、やだな、たまたま後ろ歩いてただけだって。俺ら帰りあっちなんで。ほんじゃ、あの二人の邪魔とかするつもりないし、何も怪しいとか言ってないし。言い過ぎ言い過ぎ言い過ぎ。あ、怪しい、余計なこと。ちょ、待てこら。ああ、これは大変なことになりそう。そんなんじゃねえぞ。おお、こら、マジちゃ。めっちゃシュールなんだけど。あ、聞いてんのか。なんか幹事くんがなんかちょっとなんかあざとく見えてきたんだけど。マジ、絶対違うかも。あざとい。あ、悪い時のポーズ。申し訳ない、三日ってござる。そうでござるか、さようでござるか。隠れる場所もなくてさ。とにかくここで少し待ってみ。幹事くん帰ってくるかもしれない。危なくない、ここで待つのって、いろんな意味で。そうだな。あ、来た来た。ああ、てめえらそこで何してる。
さっきのバカっぷり信用してたの、そこは。そこ信じてたの。違うっつーの。んだよ、てめえら。つきまといやがって。どうなってやがんだ、どいつもこいつも。はあ、いやまあ、おめえらが、なんか悪いってんじゃねえけどよ。ああ、くそ。なあ、ちょっといいか。最近なんか変なこととかなかった？聞けるなら最初から聞こうよ。変だと？この俺が変だっつうのか？そう、それはね、それはね、うん、それは確かに、あの、ベジータとか言ったのは、あの、悪かったけどさ、別に、ね。てめえら、今すぐ失せねえと閉めんぞ。あ、これ帰っ、閉めんぞ。帰った方が良さそうだな、これ。陽介、あと任せた。なんでそうなるんだ。ちょっと、主人公は、ちょっと、勇気が足らないから、ちょっと、ごめん。マジやんぞ、俺ら。うわぁ。陽介何したんだよ、絶対勇気あるだろあいつ。今日走りすぎだよ。あの、申し訳程度の勇気。まあ今日のところは何も起きなかったし、それでいっか。けどあいつがテレビに映ってからもう何日か過ぎてる。そろそろ何かありそうだよね。天城の時のこと考えると、起きるならそろそろだよな。うん、気が抜けないね。明日また様子見に来た方がいいかも。うん、そうしよっか。しゃーないね、大変だけど。とにかく今日はもう帰ろう。もうほんと疲れた。もやもや。さあ、ということで夜です。ただいま。大丈夫大丈夫。まだ言ってる。